積み重ねた毎日が色を変え目をつける、これまでの汗も苦労も吹っ飛んで、あの人を思い出す。未熟な自分を育てて、卓球のボールぐらいの大きさぐらいになってから鉄火に入るんですけど、一つの段数に、僕たちは2つから3つ半玉ぐらいつけるんですけど、どんどんどん一箇所にばっかり養分がいってしまうので、それをどんどんどん上にも行くように、鉄火をして、JA広島中央会の新規就農者の研修があって、それを1年間させていただきました。トマト部会という組織が結構支え合ったりとか助け合ったりするような部会なので、分からないこととか本当にしんどいことっていうのもやっぱり相談に乗っていただけるし、新規就農者にとってはやりやすい環境だと思ってます。僕が習った先輩農家さんもそうなんですけど、やっぱり下の子からも慕われるような、そういう尊敬されるような農家に自分もなってみたいなと思ってます。